人魚の友達。人魚が死なないというのは嘘で、いつか寿命が来る。どんなに生きても死にも関係を忘れと同じで、少し長いか短いかの差なし。もうすぐ死ぬという人魚が何かと人の話を聞きながら、人魚を聞かせるほどの話を持っていたので、絵本を読み聞かせて、下の間に動物の絵本、人魚の絵本を押し付けると哀れになる。水面から見ていた船に乗っている人間の男が後をつけて泳いで気づいてほしいと願った。そして男は仲間と笑い合っているのに羨んだ。私には仲間がいる。知るか、人が囚われていなくなった。男に気づいてほしかったが、きっと私も捕まる。それでもリーチされて男の瞳に映る方が幸福のようにも思えた。人間に殺される中